ください。こちらは四谷消防署です。現在、新宿区新宿1丁において火災する方が認証問題出動してきました。現在、消防隊活動中で十分にお気をつけください。こちらは四谷消防署です。火災通報がありましたが、消防隊確認した結果、火災ではありませんでした。火災ではありませんでした。ご安心ください。なお、引き続き消防車両等がありますので、通行には十分ご注意ください。